浮き彫りとなり、フラワーデモといった運動につながっていきます。それらの事件、どういったものだったかというと、被告男性は強い酒で被害者女性を泥酔させ性的暴行に及んだが、被告は被害者女性が同意していたと勘違いしていたため無罪。はい、まずはこちらパガーニこれが、価格が、これだけではありません。続いてがフェラーリエンジン、100円以上だということで、車だけじゃありません。セット見ていきましょう。まずはリシャール・ミル、これが RM038 というものですけども、価格が4730万円。はい、続いてがパテックフィリップの、3939、価格が6000万円以上ということですね。家をつけているみたいな、こういったコレクションを所有しているということです。